皆さんこんばんは。今週も始まりました森下仁丹プレゼンツバイオレディオでございます。さあ、かのちゃん、はい、もう先週ちょっと、ね、MC 一緒にやらせていただいてもう慣れたでしょう、はい、そうですね、はい、慣れましたね、はい、ちょっとなんか今までラジオいろいろ、ね、出たりしてたと思いますけど、はい、ちょっと変わった感じでしょう。そうですね、こういった感じは初めてです。基本的に対談形式みたい なんか雑誌のインタビューを受けてるかのような感じで進んでいくので、で、ね、あれなんですけども、はい、もう好き勝手喋ってくださいね。あ、分かりました。気を使わなくて全然、はい、あとあのゲストの方も基本的にいい人ばかりなので、はい、あの失礼なことをいくら言っても怒らない。そうなんですか、はい、真摯な方ばっかりなんで。なるほど、はい、全然好きに。じゃあバシバシいろんなことを、はいはい、突っ込んであげていただきたいと思います。わかりました。さあ、今週のゲストは先週に引き続き、このお二人でございます。ご紹介お願いいたします。はい、今日もお越しいただきましたゲストの方ご紹介します。森下仁丹株式会社駒村純一会長と、そして森下隆一先生です。はい、先週に引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。早速カノちゃん噛んだねすみません、噛んじゃいました。大丈夫、はい、大丈夫お手柔らかに台本がないし、ね、まあ話題もちょっと硬いしね。そう、ね、先週ちょっとね、はい、すごいその新薬の話を聞きましたけども、はい、あの注射で ね, ね、血管が再生するという話でした、はい、あれってもう使えるっていうか、まあ、治験っていうか実験的なことを今ずっとするってことですよね。もうそれは完全に済んでも医薬品として認められたって話。あ、じゃあ別に買っても買えるっていうか使えるんですか、病院で。ただし、まあ、今保険薬価を増すんですよ。あ、それでこれが値段がついて1治療いくらっていう。そうそう、で夏過ぎぐらいから多分使える、ね、そうだ、6月ぐらいにもらえるかなっていうのは、ね、もちろん実際使えない、まあ、夏から秋かな。でそれでその、条件付きの期間が終わったら正式になるんだけども、保険カバーされるから、はいはい、基本的にはあんまり変わらない。あんま変わらないですか。お高いですか。いや、値段まだ分かんない。あ、うん、向こうがだから、まあ、こっちから資料出してあるけど、値段って誰が決めるんですか。厚生労働省。あ、そうなんですか。これぐらいの値段で、要するに、まあ、いろんな方法があるんだけどね、海外で売られているものはそれと同じ値段になるし、日本で初のやつの場合はその他に似たような薬があればそれと同じような値段がつくの、はいはいはい、でもこういう何にも新しいのがない、新しくて比較がない場合は原価が元の値段がどれぐらいかかっていて、はいはいはい、そこから計算していっていくらっていうのを決める原価算定方式っていうんだよね。一応その方式になるので、そうそうそう、今のところまだ分かんない。だから適正な利潤を乗っけていいわけですよ。だってお金かかってるもんね、うん、そうですよね。そこが前例がないやつっていうのはやっぱり比較的、うん、高くつけてくれる期待感なんだよ。開発費的なものもいっぱいかかってきてるわけですもんね。あと患者さんの数ね、たくさんいると値段は当然安くなるし、はい、少ないと高くなる。で今のところはあの閉塞性動脈硬化症とバージャー病の、まあ、潰瘍のある人、肝炎傷がある人ね、はい、でかつその他の治療方法で、まあ、治療が困難な人、はい、で非常に少ないんですよ。うん、でまあそれで一回ともかく薬にしてもらうと、うん、でここから先あの痛みがある人とかね、うん、他のところまで行け、まあ、うまくいくかどうかっていうのがやっぱり一つの焦点で、実際に売るのはね、はい、もう一応契約決まったんですけど、田辺三菱製薬は日本とアメリカの販売の権利を。おお、だから森下先生が自分であのね、いろいろぐるぐる回って、はい、入ったよね富山の薬みたいなそうではない、ではない。だからあの僕のところにちょうだいって言ってもね、あげれないから。あ、そうなんですね。そういうことなんですから、まあ、でも厳しいのよ。そう、でもそういう傷のある人がもし行ったら、まあ、あのアンジュスに連絡するか、大学、大阪大学に連絡してもらえば、はい、まあ、こういうところでやってますよと。おお、大阪大学でもね、大学のあれにかけず僕にかけてもらうと困るんだけどね、はい、たまにこういう話してるとね、大学事務にかけて怒られるから本当にでも絶対アンデスにかけてもらおうかな、はい、そっちの方がいいですね。わ、これそれはなかなかちょっとね、あのご病気の方、うん、だから追加の効果効能をね、はい、ちょっとやろうってうんで今ね、はいはい、まだこれ研究継続なんですよ、ま、なるほど、最初の一歩、おお、さらにいろんなことにこう応用していけるというか、そうってことですね。でね、もう一つね、はい、実はこれもすごいんだけど、はい、まあ、先生のまあ、今昔ほど関与はしてないね。でもアンジェスがこれから、はい、ものすごく期待できる新薬がある。これは何かというとね、はい、高血圧多いでしょう、はい、これをね、はい、下げるワクチンの開発、え、これも始まってるんですよ。あら、人へ投与する治験が始まってるよね。だから高血圧は薬を飲まなきゃいけないじゃない、はいはいはい、ね、まあ、今いっぱいいいお薬できてるんだけど、はい、でもやっぱり飲まなきゃ基本下がらないわけ、1日1回はね、はい、でいつもね、患者さんが言うのがね、先生の薬を飲むと一生薬飲まなあかんと、おうおうおう、だから飲みたないと、
うん、いやそうじゃなくて飲まないと高いから毎日飲まなあかんのやって言うんだけど、うんうんうん、先生のせいやってわけのわからんこと言うわけよ僕のせいちゃうっていつも言うんやけどね、はい、であんまりそんなこと言われるから、はい、ちょっと切れてきて、はい、分かった飲まずに済ましてやろうと、はい、注射で治る薬作ろうかなと、はいはいはい、いうのでワクチンを開発するということです。でそれは要するに、高血圧の原因の血管を締める物質があるんですよ、うんうん、アンジオテンシンって言うんだけど、はい、でこの物質が増えると血管が収縮して血圧上がるわけ、うんうんうん、でそれを実際に抑える薬っていうのが、まあ、すぐ売れてるわけね。ただし毎日飲まなきゃいけない、うんうん、でそれを薬の代わりにそのアンジオテンシンの作用をなくす、まあ、抗体をね体が作らせるそういうワクチンだ、うん、でそうするとまあ一応予定では2週間に、3回ぐらい打つとね、うん、ネズミでは半年から1年血圧下がってるんで、うんうんうん、でこれがもしネズミの一生って2年間だからもしそのまま人になれば20年ぐらい下がるんだけど、うん、まあそらないだろうと思うけどね、うん、まあでも1回打つと1年とかね2年とか下がりっぱなしという薬にワクチンを作ろうと。これあれですか、これはね褒めてもらっていいと思うできたら、ね、あれテレビ出てたやつですか先生が。あそうそうミヤネ屋出たやつ僕生で見たんですよ、たまたまミヤネ屋つけたら知ってる人出てきたってなってあれ先生だったってそうなんですね。そうミヤネ屋ではねミヤネさん突っ込まれて全然喋らないから、いやめちゃくちゃ真面目に喋ってたからあそうなんですか、はいね、ボケろボケろと思いながら僕テレビ見てたんですけどそうちょっとねこれだけ MC してるの恥ずかしかったよねへあれ単純にちょっと高血圧ってやっぱなんかしょっぱいもの食べたら なんか血圧上がるとか言います。ああいうのは関係してるんですかやっぱり。関係してます、ね、塩分感受性って言うんだけど、うん、塩を食べると食塩を食べると血圧上がる人が日本人は多いのよ。うーんそういう遺伝子の関係で あれは本当日本人だ特有というか。いやそんなことないけど一応全部そういう原因あるんだけど、はい、特に日本人は頻度は高い、はい、敏感って言うんですか、敏感な食塩感受性って言うんだけど専門用語で、まあ、でも基本ね塩分食べると必ず上がるというのは塩分を取っていないインディアンがいるんだけどね、はい、でそこは血圧高くないのよ。うん、でまだ、昔いた、天王寺動物園のゴリラ、はい、それに塩分食べさせれば血圧上がるのよ。へえ、やっぱ絶対密に関係してるってことだ。そうそう、だから塩分関係性はあるのはあるんだけど、うん、だけど、まあ、それを抑えるだけじゃなくて他の要素もいろいろあるから、はいはい、いや血圧ってねこれは日本だけの問題じゃなくてねもう世界的な問題なんで、実はね治験をね日本外でやってる。あ、このワクチンはっていうのは、そうそう、将来要するに、まあ、いわゆる白人系の人たちに、はいはい、使ってもらうっていうんで、オーストラリア、はい、でもすでに、ダブルブランドっていってね偽薬とねそうじゃないのところ両方 やってこう比較するっていうことでね、もう症例っていうか実際に患者さんへの投与、はい、治験ですよ、はい、研究、まあ、まだ治験の状態だけど、はい、もう始まって、うん、もう症例 もう順調に重なってます。そうでこれね日本だとね毎日薬飲めばいいやと思うでしょ、はいはい、だけど例えば遊牧民ってさ1年に1回しか病院行かないのよ。へえ、そうなんすか。だってこうぐるぐる回るじゃん、まあ、そうです。とかそうですね、まあ薬を言いながらね、はい、だからそうすると1年に1回しか病院来ないわけ、はいはい、だから薬って実際上飲めないわけよ。そうでしょ、はあ、そうだから1年に1回病院来た時にプチッと打っとけばねいけるから。そうだから要するに日本人じゃないようないわゆる種族っていうかね、そうそう、族にも効くかどうかっていうのをこう、そうそう、日本なかなか。でね、高血圧の患者さんって他の病気に比べたら意外とたくさんいますね。日本だと4000万人、うん、だから4000万人も、まあ、それに適したいわゆる治験の患者さんを選ぶのもまああんまり難しくない。他のケース、うん、はいはい、特に前に言った一次医療なんか比べると、治験というかは、まあ、この患者さんめちゃめちゃ比較的楽かな、まあ、医療費もすごいけどね、高圧薬の使う医療費って1兆円超えてるから。はあ、すごい。それが大幅に下がるかもしれない。そうですよね、うん、血圧上がるの怖いですよ。僕なんていい年だから、はい、もうとにかくね血管切れちゃったらね困るねと。そうそうそう、うん、いつも血圧はずっと見てますよ。でもやっぱりねこの年になると上がってくるの。あ、やっぱ年齢とともにやっぱ絶対そうなんですか。どうしてもやっぱその注射さえ打てば。じゃあこれいつぐらいにこのみんなが打てるようになってきそうなんですか。だからまあオーストラリアの試験が終わって、はい、まあ、それからもう一回有効性の試験をして、はい、まあ10年以内。あ、10年以内。あ、うん、あ、じゃあ僕がちょうど高血圧になってきた時には打てる可能性があるんですね。そうそうそう。でこれさっき言ったねアンジオテンシンを抑える作用があるんだけど、はい、
これそうするとね、認知症の予防になるとかね、心不全の予防があるとかもね、もうすでに薬の方じゃ分かってるんで、まあ、ひょっとしたら本当に万能なワクチンになるかもしれない、ね、うわ、そうするとノーベル賞が見えてくる、実用化されればへえ、これはでもちょっとなんかいっぱいたくさんの人に行き渡るような薬になりそうな感じですもんね。そうですよね。へえ、これはすごい研究してるんですね先生。本当にそうなんですよ。うわ、それだけじゃないんですよ、他にもちょっといろいろ、はい、これからっていうのもあって、ね、まだいろいろ研究されてる。ただね、このバイオのね、はい、この世界ってね、気が長いというか、まあそうですね、気が長いというか時間がかかる。でもね、加速されるでしょ多分。ほうほうほう、ニーズ、まあ、いわゆるアンメットニーズとかね、そういうものがどんどん出てきてるんで、うん、もう悠長なこと言ってらんないから、はい、まあ、実験的にでもね、そうそうそう、やっぱり役に立つなら使ってみようとか、はいはい、いや先週話したね、はい、遺伝子論で、はい、今ヨーロッパとかアメリカでやられてるのはね、遺伝病の遺伝子を本当にね、入れてやって、うん、完治する、今まで治んなかった病気が本当に治る気がする。うん、まあ、その代わり値段がね1億円とかいう話だった。1億円もう全然無理やん、もう一部の人しか無理ですよね、出てきても使えない。日本はでも保険だから、はい、それでもですよね。そうそう、うん、いやそれはだから1億円はその薬価なんだけど、自己負担はそんなにしないよ。そうそう、上限3割ぐらい、うん、はい、いやそんなにしない、もっと安いです。3割でも3000万ですよね。月額3万円とかじゃない。あ、そうか、上限がある、上限があるから、上限があるから、これ以上は。あ、そうなんですね。そうそう、あ、そうか、自己負担限界があるから、もう本当数万円です。そうすると、ね、健康保険料がすごい上がるわな、そんなのばっかりになったら。だけどさ、打たないとね、死んじゃうというかね。だから多分2歳ぐらいで死ぬ病気が打つと治っちゃうわけよ。へぇ、それはちょっとすごい革命。いよいよでもなんか不老不死じゃないけど、ね、人間の寿命はまだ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 伸びそうですね。じゃあまあかもしれないね。150歳は全然いきますね。どうなんですか、行きたいかどうかじゃでもそれってさ、もうそういう薬がたくさんできるんだ、全部取らないと。だってそれ全部万能なんてないしね。そうそう、あ、一個あれもこれもあれもこれもなんてやったら、はいはい、なんか年間一人10億円ぐらいのお薬飲まなきゃいけないのということにもなりかねないんでね。あ、まあ、そこまではいかないと思うんだけどね。これいや、もうじゃあ森下先生は今そういろいろ研究されていて、じゃあ、それこそまあ10年後、まあ、15年後ぐらいにはもうみんなが森下先生のおかげでありがとうございますっていうことになるってことですよ ね、 ね、もうボケてわからなくなった、まあ、これはちょっと楽しい、まあ、森下人探としてもこのちょっとね先端の部分なんで、はい、全面的にとはいかないんだけど、はい、その一部でもね、はいはい、やっぱり貢献できればと、うんうん、女性の ね、 ね、子宮頸がんの治すためのワクチンを、はい、森下人探さんでやってそう一応そうなんですか、アンジェスからいただいて、はい、ちょっと別にライセンスしてるんですけど、はい、これも近々試験に入るんですよ。これなんかね、ひょっとしたらゆみこちゃんお世話になるか、うん、そうですね、うん、女性を子宮頸がんのワクチン打った予防の打ってないです。はい、はい、接種率2割いってない ね、 確かね、だから打ってればいいんだけど、うん、打ってなかったらやっぱりだから日本だけ今後増える可能性高いんだよ、子宮頸がんは。あ、海外もほぼ打ってて。そうなんですか、日本だけなんですか。そう徐々に上がってるね。知らなかったです。これいろんな研究をされていて、はい、ますます楽しみで、そしてこんななんか真面目で素敵な話をする森下先生を見て僕はちょっと驚いているんですけども、はいはい、ちょっとキラキラして、はい、ちょっと見る目が変わりましたけどじゃあますますちょっとさらに研究を進めていっていただいて、はい、ね、もう聞いてる方も今多分はすごいと思ってたと思いますけども、ぜひちょっと皆さんの手元に来ることを祈っておりますので、今後もよろしくお願いしますね。はい、ということで、そろそろお時間が来てしまいました。はい、二人、2週にわたってですけども、ありがとうございました。ありがとうございました。いや素敵な話でした ね。これなんかすごいな、やっぱ研究してる人ってすごいですね。すごいですよね。うん、これから超高齢社会って言われてますしね。うん、いやこれ治らない病気なくなっていくんじゃないかなと思いながら、ね、本当にみんな不死身になっていくかもしれないですね、はい、いや本当、いやでもなんかバイオレディオっていうだけでなんかこのタイトルがそれだけあって、はい、すごいなんかそういう初めてタイトルっぽいラジオの回やったなって僕は気がしてるんです。初めてなんですか。いやなんかなかなかね、いつもこうなんかなんていうかな、砕けた話が多かったり。そうですね、私が一番最初にね、あのゲストで来させてもらった時も、はい、結構ねふわっとした感じの楽しい
ラジオで、はい、今日も楽しかったですけど、いやいや本当こんな真面目な話する回もあれば、はい、あとお笑いのね、はい、芸人さんに来てもらってアホみたいなことしてもらう時もあるし、いろいろあるんですね、グラビアアイドルのことね、はい、方に来てもらって、はい、っていう話もあるし、やっぱこんなにねゲストの枠がね広幅が広すぎる、大丈夫かこのラジオと思うんですけども、一応いいと思いますよ、森下仁丹プレゼンツバイオレディオでございますから、皆さん、はい、こういうお話をね本当にしたかったんだと思う、そんな回でございました。はい、さあ来週は一体どんな方が来てくれて、どんな話をしてくれるのか楽しみにしたいと思います。今週はこの辺でお別れです。さよなら。